ここだけ別になら出てきます。よいしょ、ドゴールド、もうワンパンマンでいくぞ。ワンパンマン。喧嘩せんと、ライギョと、あれは、バスは。あ、うん。ここら辺？うん。無理。カット？カットテール？あ、シャット。
来た。おい、でかいでかい。おおおお、ドラグが出る。でかい。うわ、50。あ、40ぐらい。おお、うわ出たー。おい、大きいぞ。お、40ちょいあるよ。シャット。おう。やばい。粘り勝ち。俺、安田さんをね、うん。もう時間よって2回に行くところです。あ、そうね。おー、いいサイズよ。やばい。あー、すげえ。難しいやね。あのね、こんなしょったら怒られるっちゃんね。こんなずっとしょったら。すごいすごい。結構大きくない？ちょっとおーいやいやいやちょっと戻って。いいバスやね。いいバスやね。バスごめん。これ持てる？どのぐらいやろ。40ちょいやろね。40あるかね。40ギリ、40ぐらいじゃないですか。結構重いよこれ。はい。いや、いいバスっすよ。小さったらごめん。あんまり持ってたら隠れるか。ね。42？ 42。おー、ナイスバス。40アップ。イエーイ。ありがとうございます。おめでとうございます。かわいいでしょ。